東京都は今日、関東や東北に甚大な被害をもたらした台風15号、19号に伴う防災対策の課題を検証する会議を開きました。電柱の倒壊などによる停電時の電源確保や、大勢の人を安全に避難させる場所や方法についても話し合われます。今月中に検証結果をまとめ、来年度の予算などに反映させたい考えです。